手張り貼って、はい、はい。
今ね、ここのなんだっけ、敷居みたいなの取ったんだけど、こういうふうになんかね、引かせる根がないから、なんかあのレールっぽいのツイッターっぽいんで、ちょっとこれデタラメだけど、ベニヤを効かせられる、ビスを効かせられる何かを、ちょっと今ここに打ち込んでるんで、まあこれで大丈夫かなって思います。いやでもまあ背割り打ち終わってきましたね、終わりましたね。まあ終わっちゃいないんだけど、であとはこの隙間をねどうするかって言ったら、これがですねちょうどあのコンパネと同じくらいの厚さなんで、この細いところね、コンパネをね細く切り刻んでどうこうしなくて済むんで、まあ、やつらも邪魔なんで、あの切り刻み、やつらを切り刻み、まあこういうところまあ入れて、まあビス止めでいいんで、まあそんなにあのね、フロアマットじゃねえや、タイルクッションフロアがそんなにポヨンポヨンしなければいいんで、でクッションフロアの上にあのジョイントマットでも入れれば全然、10月11月とかでも寒くないような気はするんで、床はね、はい、なわけで、まあここからちょっと隙間埋めていきます。あ、ようやくね捨て張り終わりました。いやで長かった、ここに来るまでね若干慣れてたし、物が散らかりすぎていた。なのではい、まずは一つの部屋ということと全体を意識した上で、次は
一応次を意識した上で捨て張りだけをちょっと張りたいのであっちも、でなので、そうだなどうしようかな、あのもらった発泡スチロールじゃねえや断熱材、あれは2センチ厚なんだ、だからあれは床下に使うとして、まああっちの新品のスタイルもあっちに使うとして、ちょっと発泡スチロール1センチのやつ買ってこようかなって感じです。まあその前にちょっとあれか、スプレーボンドかな、この砂壁を固めてちょっと白く塗るのと、あの畳で断熱材でもう壁を作る、あの格子というか、あのあれを作っていこうと思います。壁のなんだろう、断熱材を入れるためのなんだろう、この襖の切ったやつで立てていく、もうこの部屋の骨組みっぽいのを作っていこうと思います。それと並行してこれか、ここの窓も入れていこうと思います。あ、でもまあ終わってよかった、まあ、あとはちょっとこれをあそこに立てかけてちょっと移動させやすいようにするだけなんでね、まあ、とりあえずまずここ1個の部屋からやっていこうと思います。